今日は冬休みに入りました。宿題あともう少しで終わる。もう少しで終わる、ね、うん、もうちょっと。ということで、もう冬休みなので明日6泊7日の旅に行きまーす。イエーイ。1週間、え、やったー。1週間だね。え、やったー。1週間って待ってるじゃん。28。ということで、お父さん、地方面に行くんですか。行き場所は神戸、大阪です。大阪やったー。え、大阪たこ焼き。大阪でとも言えば、え、でもまさか、え、あ、たこ焼き。じゃあ、何をするかは、じゃあパッキングしながら話していこうかな。あ、パッキング早く準備しよう。急いで急いで行こう。急いで急いで。今からパッキングします。イエーイ。じゃあ明日のね、1日目の洋服から選んでいこうか。うん。1日目はじゃーん、シーンで買ったこの緑色のお揃いのワンピースにします。はい。ここに絵が書いてあるね。可愛いよね。うん。そんなにね、外歩く予定ないのでこれで大丈夫かな。そうだね。はい、綺麗に畳んでくださいね。はい、綺麗に素早く。まずボタンを閉めないと。シノに挟まれて着ていかないの。あ、着ていくの。あ、着ていくんだ。あ、しまっちゃダメじゃん。じゃあ出しといてください。はい、とりあえず。ゆうきくんはトーマスを滑り台から滑らしております。滑り台お気に入りだな。おお、どうやって滑んの。楽しそうだな。この洋服にしたいと思います。はい。これはね、シーンで買ったね、お揃いのワンピースです。はい。それとあと上着は、あ、上着はこれにしたいと思います。はい。これもシーンで買いました。このウサギがね、可愛いんだよね。うん、ウサピョン。で、ウサギは私が白で、で、シノがピンクなんです。ピンク。で、私も白。スリッとチャチャッとスリッと。で、次に3日目だね。うん。3日目ではちょっと待っててね。え、3日目何にしようかな。え、3日目も決まってるの。3日目何にしようかな。え、何にすんだろう。3日目は、えぇ、ー、わぁ、キノコ。グソ USJ。 えぇ、ー、えぇ、ー、あ、飛んできたの？マリオとミニオン。ビーの帽子。お、勇気が。あれ、勇気も被るの。お、勇気も被るの。テレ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 テということで、3日目は12月31日なんだけど、あ、そうだね。31日の夜7時から入園します。夜7時か。え、そしてなんとそのまま次の日の夜9時まで遊べちゃいます。え、やったー。え、何それ。そのまま9時。ハッピーニューイヤーって USJ で。え、やったー。
言えちゃうよ。え、楽しい。大声で言えんの？大声で言っちゃう。大声で言っちゃう。大声で言っちゃう。じゃあ夜もジェットコースター普通に動いてる？動いてる。まあ、といってもね、さすがに夜7時から次の日の夜9時までは無理なので。あー、そっか。ゆきくんもいるしね。カウントダウンはね、みんなでね、できるかな。できる。ということで、そのアイテムが出てきたということは持ってくるお洋服あるんじゃないの？あー、なる。はい、取ってきてください。はーい。じゃーん、じゃーん、じゃーん、じゃーん。はい、はい、パパパ、私はマリオ。ダダダダダダ、ガーン。弱そうなマリオだな。ダダダダダダ、ガーン。チャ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 、ガーン。チャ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 、ガーン。もうかっこいいかぶり方だな。いないいない、もういないいない、わあ。泣いちゃうな、みんな。いないいない、わあ。きのこ、姉ちゃんが持ってきたね。じゃん、このカラフル洋服。あとバンド。そう、バンド。ボサボサじゃない。落ち武者。何くどうしたの。どう、逆に聞きたいんだけど、やばいんだけど、キノコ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 は美味しい。キノコ。3日目の洋服はこれにします。はい、黄色いパーカーです。黄色いパーカーと、で、下はジーンズのスカート。ジーンズパースカートね。うん、シノコ。ドーン。ミニオンマイク。私はミニオンがいっぱい乗ってるカチューシャです。私が大人だよ。で、私がじゃーん、ミニオンのゴーグルです。じゃじゃーん。ユニバーサルスタジオジャパンって書いた。本当だ。4日目はじゃーん、マリオコーデにします。はい。私はルイージ。シノはマリオだね。マリオ。私はキノピオ。あと、せっかくなのでじゃーん、じゃーん、バンドも持っていきます。はい。前回ね、あんまり回れなくて最後の得点とかできなかったんだよね。あ、確かに。なので今回はね、得点のとこまでいけるかな。いけるかな。私はピーチです。シノはキノピオ。私はデイジー。だと、ハリーポッターのじゃーん、杖を持っていきます。ハーマイオニーの杖です。ハムマヨネーズ。ハムマヨネーズ。私はじゃーん、ハリーポッター。これもあっという間に片面が埋まってくるんじゃない。ねえ、もう片面埋まっちゃった。それじゃあ5日目が、1月2日になるんだけど、2日目何にしようかな、何にしようかな。え、まだあるの。何何。え、何。お揃い。じゃーん。ね、え、こう、お揃いのやつ。さ、何でしょうか。お揃いのやつだ。はい、クイーンさんがね、出してください。ということで、じゃーん、じゃーん、エビドのね、お揃い、家族でお揃いのトレーナーをみんなで行きたいと思います。イエーイ。これ楽しみにしてたんだよ ね。みんなプリンセスで、ゆうきくんがプリンス、お母さんとお父さんがキングとクイーンでーす。いいなー。このキラキラが可愛いね。その黒いところもキラキラだからね。そうそう。これに下ジーンズとか合わせようかな。うん、下はみんなで買った GU のスカートにします。はい。じゃあしまおう。しまおう。え、めっちゃ楽しいな。いいなね、みんなでお揃い。いや、ほら、寒いといけないから、マフラーとね、手袋も入れてこっか。あ、そうだね。手袋は、私はこの前買った白とグレーのしましまのハートの手袋をつけます。シノは水色と白の英語が書いてある手袋。じゃん。ガールハートだった。ガールハート、かわいい。で、レイちゃん。私はじゃーん、これはバーバーからもらった紫色のハートがついた手袋です。あ、で、マフラーは私はこれにします。紫のチェックでピンクハートじゃない、ピンクラテのマフラーです。あ、よくね、これは学校の登校時とかに使ってます。私はじゃん、ネックウォーマーをつけます。だいぶパパになってきた。うん、レイカすごく。よし、じゃあ、6日目。 6? 6日目どうしようかな。え6日目って、え、またあるの。6日目はじゃーん、なにそれ。え、なにそれ。なにそれ。あ、カメさん、みんなでお揃い。
前にね、所属してたハピトンっていうね、事務所の皆さんからいただいた洋服が、勇気がね、まだ着れなかったからずっと取っといたの。やっと着たいと思います。やったー。開けていいよ。じゃーん。タクさん、ね、虹がかわいい。いやー、ゆうきくんのもあるんだよ。かわいいじゃん。え、かわいい。これこんな感じの、あ、ここに虹のマークが書いてあって、 Life is a rainbow って書いてあるね。うん、え、かわいいね。あったかそうだね。そう、中がね、こんな感じで、わかるかな。おふわふわなってんねん。え、おさらいな、楽しみ。あれ、皆さん、パジャマ持ちました？あ、パジャマ忘れてるでしょ。よいしょ。え、なんだろう、入ってみよう。なんか、転がってきたね。え、これパジャマかな。うえ、あ、これはこの前買ったやつ。この前買ったやつ。え、かわいい。忘れてたでしょ。うん、完全に忘れてた。じゃーん。で、自由でね、一目惚れして買いました。え、これめっちゃ可愛いよね。私はワンちゃん。と、私はこの猫ちゃんの水色のパジャマにしました。シナ、パンダ。あ、パンダね。今着てる洋服もパンダだよ。本当だ、パンダだし。パンダ、パンダ、パンダ。私は大好きなワンちゃん。あ、トイプードル。最近ね、ハマってるからね。うん、かわいいね。トイプードルです、ちっちゃい。だいぶ前から買っておきました。はい、年末用だったんだ。そうです。そうなの。よ、歯ブラシ持ってきます。持ってきます。持ってきます。で、私はこの中に歯ブラシと、あと、このこれスキンケア完了、洗顔後これだけでスキンケア完了って書いてあるけど、あと化粧水、洗顔と、シナはじゃーん、あ、しんちゃん、しんちゃん、サンキューマートで買ったんだよね。うん、私はじゃーん、牛乳瓶型のね、雑貨屋さんで買ったんだよね。うん、じゃあとりあえずじゃあこっちを閉めようか。そうだね、じゃあせーの、あいかしゃん。あれ、出てきちゃった。なんかいろいろ、なんかね、サイズ出てきてる。やばい、やばい。大丈夫？大丈夫です。こっちから、大丈夫？こっちから閉める。え、大丈夫、大丈夫。嘘、嘘。なんか、おかしい様子が。いや、大丈夫。あ、入った。入りました。よかった。え、この前行った旅行よりも重い。じゃあ、あとおもちゃとか入れちゃおう。うん、はい、おもちゃはどれに入れるんですか。じゃん、じゃん、トランクについてる。ミニトランクです。初めて使う。もちろん初めて使うね。うん、おもちゃじゃないけど、なぞなぞの本、みんなで使うから持っていきます。あ、いいね。ポケカー、オセロ。そんなにいっぱい持ってくの。いっぱい遊ぶね。LOL。 え LOL。 私は、じゃん、まずみんなで遊ぶ用のポケカと、じゃん、これはトイザラスの福袋に入ってたこの LOL のペットの人形と、あともう一つは、じゃん、これはジージに買ってもらった髪の毛が入ってる LOL。 持っていきます。え、この子ね、結構お気に入りなんだよね。うん、ちなみにさ、今ネイル見せてください。あ、じゃあこんな感じで、ね、ジェルネイルをやってあげました。お母さん上手。お揃いな感じだね。うん、全然取れないよこれ。冬休みだからね、特別です。はい、イエーイ。まずこれ、LOL、 じゃーん、紫の子、じゃーん、ハリネズミ。めっちゃ可愛いね。うん、じゃーん、こんな感じになります。 3DS、 ここに名前が書いてます。ウクボールです。これね、サンタさんにもらったんだよね。うん、気になる人はね、クリスマスの動画をぜひ見てください。見てね、見て、見てね。あと、ちょっとポケカー持っていきます。たまちゃんこれぐらいかな。うん、バリバリの実で遊んでいる。じゃあ私はこのリュックを持っていきます。これは誕生日でもらいました。シノは、じゃーん、みんなで、ね、バッグを買いに行った時に買ってもらったバッグです。これ、シノが可愛いよね。うん、シノが可愛いとこれ。私のバッグは、じゃーん、ここにクマちゃんが乗ってるピンクラテの、バッグです。とここに R をつけてます。みんなでね、お揃いでね、ピンクラテのリュックで行きたいと思います。はい、ということでね、やっと
荷物準備できました。はい、いやもう6日泊まるからね、結構時間かかったね。ねえ、パンパンということで、旅の動画はね、はねママキッズ TV とさえチャンネルでね出していくので、ぜひねそちらも見てください。見て見て、行ってきまーす。行ってきまーす。